Can we have an in-game parser that shows our DPS to ourselves, please? You would like an official one? Stay. We would like an official one, as it would be helpful for PS4 users as well. Stay. 自分のみの DPS を Come back. 自分のみの DPS を表示するゲーム内のパーサーを実装する予定はありますでしょうか。ありません。No. いや、あのね、理由があるんです。There's a reason. もちろん自分のだけを見たいっていう気持ちはわかります。パーティーメンバーのが見えるわけじゃないんだから、自分だけが見えるんだからいいじゃないかっていう気持ちもわかります。ただパーティーメンバーから言われるんです。自分の DPS 出てるはずだからコールしろって教えろって、それを絶対に怒ります。あとはまあそれをいろいろ改造して結局全員に見えるようにするツールが出たりとか、皆さんはどうしてもその体験したことがない人が多いので、まあ自分のをチェックしたい、もっと上のレベルでプレイをしたいから、その気持ちはすごいよくわかります。でもそれを実装すると絶対に喧嘩が始まります。一生ないとはもちろん言わないです。特に今はその 3.x 早いよ、オーダーファース 3.x シリーズですごくプレイヤースキル差が開いてしまっているので、 4.0 に向けていろいろな調整をしてよりポジティブに高いレベルを目指せるようなバランスになった先で喧嘩にならないんじゃないかなっていう見解が見えたら、もちろん前向きに考えようと思いますけど、今はどうしてもまだコミュニティブレイクにつながってしまうと思っているので予定はしてないです。ただ DPS は見えない、まだ言うの早いかな。DPS を数字で表すシステムじゃないけど、なんて言ったらいいんだろう、プレイしたコンテンツを自分でもう一回こう失敗したところをチェックするシステムというか、そういうのは計画、okay? ごめんここまでにしとくわ。 OK